はい、ではここからアフレコでやっていきます。今日はインドカレーのお店にお邪魔してきました。このお店はですね、食べログ100名店にも選ばれていて、このお店の近くに住んでる先輩にですね、うまいよって聞いたんで、行ってみました。で、結論から言うとですね、やっぱりチーズナンは間違いないですね。僕インド料理って言ったら普通のナンのイメージしかなくて、なんか普通のナンは僕そんな普通に美味しいんですけど、でもご飯とかの方が合うかなって思ってたんですけど、この前友達がチーズナンを食べてて、それ初めて一口もらった時に、いやこれめちゃくちゃうまいなと思って、今日初めて自分で注文したんですよね。皆さんチーズナン食べたことありますか？僕はカレーと一番合うのはご飯だなって思ってたんですけど、チーズナン出してこられたらマジでご飯超えてきますよ。やっぱインドすげえなって思いましたね。でこれ店員さんも全員インド人で、もうすごい本格的なインド料理のお店なんですよ。でメニューが結構いっぱいありまして、ちょっと写真貼りますね。これちょっと見づらいんですけど、これ上に8種類と下に11種類あるんですよ。だから合計19種類あって、もうかなり迷ったんですけど、僕はその中でその羊の肉を使ったマトンカレーっていうのがちょっと気になって、それを頼もうとしたんですね。でインド人の店員さんに、すいません僕じゃあマトンカレーくださいって言ったら、マトンカレー今日ないって言われて、あ、今日ないとかもあるんだと思って、でこのなんか今日のおすすめカレーっていうのは何ですかって聞いたら、今日のこれカレーは豆とほうれん草のカレー、これすごい美味しいって言われて、あ、そうなんですね。じゃあ僕チキンカレーでってチキンカレー結局頼んだんですけど豆とほうれん草のカレーは一旦ちょっと友達に託したんですけど、この友達がこの豆とほうれん草のカレーは辛いですかって聞いたら、これは辛くない、これはすごい美味しいってすごい豆とほうれん草のカレーを推してるんですよ。そしたら友達が、じゃあ僕ほうれん草カレーでって普通のほうれん草カレー頼んじゃって、すごい寂しそうに厨房に消えてきましたね。で辛さも選べるんですけど、こういうインドカレー料理屋って結構辛いことが多いんで、普通って書いてあっても結構辛かったりするんで、僕の友達も辛いの苦手なんで甘めにしようか迷ってたんですけど、その店員さんに俺は普通で大丈夫、本当に大丈夫って言われてて、じゃあもう普通でいくかって言って普通頼んでたんですけど、他のインドカレー屋前行った時に普通頼んで激辛出てきてたんで、そこは結構気をつけた方がいいかもしれないです。肝心の味の方なんですけど、味はこれといって特に変わった味はしないですね。普通に美味しいんですけど、結構ドロドロめのチキンカレーっていう感じで、チキンが結構ゴロゴロいっぱい入ってるのが特徴といえば特徴なんですかね。今回僕が伝えたいのはこのチーズナンの美味しさなんですよ。チーズナン食べたことない人は一回ちょっと食べてほしいんですけど、もう一回普通のナンのことはちょっと忘れてください。普通のナンの野郎のことはちょっと忘れたってください。なんだご飯の方が合うじゃねえかってなりますよね、普通のナンだと。でもね、チーズナンは違うんですよ。でもこの美味しさはね、言葉じゃ説明できないんで、もう一回食べてみてください。で僕のチキンカレーは割と普通の味だったんですけど、この僕の向かいに座ってる友達が頼んだほうれん草カレー、これはね結構初めて食べる味でした。でこの店行くんだったらほうれん草カレー食べてみたらいいと思います。でもいろんなインド料理屋ありますけど、大体どこの店でチーズナン食べても美味しいんで、ここに限らずね、行ってみるといいと思います。前行ったところでチーズナンに蜂蜜かかってるところありましたね。あれが多分最上位互換なんじゃないかなと思います。あとインド料理屋のあるあるとしては、支払いでペイペイが使えるぐらいですかね。味はそんなどこも変わんないと思います、正直。なのでね、インドカレー食べたことない人とか、特にチーズナン食べたことない人、ぜひ食べてみてはいかがでしょうか。今日も最後までご視聴いただきありがとうございます。今後ともね、こういう美味しいお店の有益な情報をね、小ネタを交えながら発信できたらいいと思いますので、美味しそうだなとか、この店行ってみたいなと思っていただけた方は、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。